皆さんこんにちは。舞台ピヨピヨーレの晩鐘運命の時代より GC ちゃん役の伊吹一馬と申します。最初聞かれた時はすごくびっくりしたのと実感が全くなくて、でそこからその原作の方を調べたりとかして、だんだんあ、この作品に僕が出るんだと思って、僕その 2.5 次元も初めてですし、キャラクターを演じるということが僕は初めてなので、それからもありつつなんですけれども、自分なりに GC ちゃんの雰囲気とか世界観を壊さず自分の個性も入れていけたらすごくいいなと思ってます。頑張ります。ヤンの右腕ということもあるんですけど、とにかく見に来てくれた方に、ああ DC 社員役やってるゲスかったっていうふうに言ってもらえるように頑張ります。まず僕カラコンをしたことがなくて、さっきからずっと汗をかきながらカラコンをしたんですけど、割と大丈夫だったっていうのが一つありまして、でこういうチャイナ服とかを着たのが初めてだったので、すごくなんか本当に役を演じられるんだなっていう実感があって、今から楽しみです。舞台ピヨピヨーレの晩鐘運命の時代より、2019年10月23日よりシアター3を見て上演いたします。僕は基本的に性格として元気でキャピキャピしている性格なんですけれども、この DC さん役を演じることによってまた違う一面を見せることができると思うので、ぜひ皆様ご来場お待ちしています。